はい、こんばんは、トーマツヅキです。今日の話はですね、人気 YouTuber のヘキトラハウスっていう、ヘキトラハウスさんですね。この、グループでやってる YouTuber さんなんですけどね。その方がなんか、通りすがりの、女性？一般の女性だと思うんですけど、その女性になんか、ブスだの美人だの、なんか当てるゲームをしちゃったらしいんですよね。なんか肩を叩いて見てたら、あ、こいつは美人だ、ブスだってなんかやるみたいな、なんかゲームみたいなんですよね。なんかそれが問題になってて、なんか笑、こ、これは笑えないんじゃないか、とかみたいな、批判されてみたいなんですけどね。まあ一応これなんかね、一応最初これネットのニュース記事でちょっと発覚したんですよね、僕はこれちょっと。だけど、なんか、翌朝、今朝、目覚ましテレビあるじゃないですか。8チャンネルでやってる、フジテレビの番組なんですけど、朝の。この目覚ましテレビでもう、これ、取り上げてたんですよね。このヘキトラハウスさんの、この例の、なんか、道行く女性にね、まあ、このね、ブスババ抜きゲームとかの変なの、これをね、目覚ましテレビでもなんかやってたみたいなんですけどね。まあ、一応本人たちは、まあ、今のところ謝罪はしてないですけどね。なんか、ま、このヘキトラハウスさん、なんか先ほどなんかまた新しく動画上げてるんですよね。まあ、ブスが、まあ、あれなんですけど、ブスにブスって言って何が悪いみたいな、タイトルつけてってるんですけどね。まあ、見たんですけど、全然笑えなかったですね。一体何がしたいのかわかんなくて。まあ、一応ね、他人にね、こういう容姿を、ああだこうだ言うのは、本当よくないと思うんですよね。当たり前の話なんですけど、まあ僕はもうデブですから、通りすがりのね、いきなりこんな方たち、あい、うむ、デブだーって言われたら、嬉しくないですね、やっぱそりゃ。他人にデブだとか、まあ本当のことかもしれないですけど、他人に言われたくないじゃないですか。そりゃね、ハゲてる人に向かってね、ハゲのおっさん、ハゲてるみたいに言ったら、嫌じゃないですか。ね、容姿が気になる方にね、こういう言ったらね、ダメでしょうって思いますよね。まあ、一応、ね、エキトラさんはなんか、まあなんか意味がわかんないというか、まあ、法律的にはまあ、もしね、違反ではないですと思う、違反ではないですけど、まあ、道徳上、人間的にはやっぱ、悪いっていうことですからね。まあ、てなわけで、今日は、これで終わります。ご視聴ありがとうございました。では、失礼します。チャンネル登録はこちらです。ぜひご登録よろしくお願いしますね。